おい、だからずっと言ってんじゃん。ねえ、ここは3年生専用の校舎、まあ、いわゆる廊下なわけだから、1、2年生はここにいるんじゃないだろ。なあ、すいません、名前何？はい、名前ですか？名前ケントです。はい、ケント、はい、あのね、3年生の担任を今俺3年間1、2、3と持ってますが、ケントって名前は3年生にいません。ふざけんじゃないよお前。ねえ、1、2年はここにはいちゃダメなわけね。すいませんとか全然、まあ、お前ちゃんと髪どこか、はっはっ、ケントって、かかケントさん、触ったのは、その、このマッサージというか、はい、そういう意味でちょっと触っただけで、あのふざけんなっていうのを、その、いい意味で、冗談で、言ったということで、かかけんとさん、本物の。あ、そっち本物で、はい、よろしく、はい。いやいやいや、その、どうしてここにいらっしゃるんですか？一応今日、Netflix の、はい、忍びの家という作品を僕やるんですけど、はい、それの宣伝という形で、はい、絶対に私、見させていただきます。1、2年生、そして3年生、全員忍びの家、絶対に見るように、OK ですか？宿題やらんでもいいから、忍びの家、絶対見る、OK？ でも僕、ここ行っちゃいけないですもんね。行っていいです。むしろ行ってください。でもなんかさっき言っちゃいけないんですよ。いやいや、それは、冗談と言いますが、はい、なので、むしろいてください。はい、この後、僕の担任の先生に、はい、担任の先生じゃない、僕が担任の先生なんで、はい、担任の。大丈夫ですか？説明だけ。はい、いやいや、ちょっと頭がね、びっくりしてまして、なるほどね、はい、生徒たちにご紹介させてもらっていいですか？はい。ありがとうございます。賀来賢人さん、本当にありがとうございました。めちゃくちゃイケメンで超優しかったです。皆さん、忍びの家、ネットフリックスで配信中です。ぜひ見てね！